おはようございます。テラと申します。外伝のオリコンボ最強伝説やっていきたいと思います。先日ですね、タクトが1年を迎えました。はい、タクトといえばですね、1回僕動画出したことあるんですよ。ゾウマを引くためにめちゃくちゃ頑張ったやつ。はい、で、まあ、その後あんまガチャ引かない状態で1年経ちまして、魔王とか英雄のね、まあ、ピックアップが再び、そのごちゃ混ぜのやつ、だから一番前に出た今言う英雄がね、ごちゃ混ぜになって、まあ、だから、かなりゴッドフェスみたいな感じですね、パズラーでいう。はい。で、確率も 3% から 4% に上がりまして、はい。全然変わんないですけど、はい。ね、貯めてきたね、ジェムを使ってね、魔王の、ムカチャをね、合計250連ぐらい引いてました、気づいたらね。新しい魔王のやつも引いたし、魔王英雄の復刻も、まあ、引いて250連ぐらい引いたんです。まあ、ここまで来たら普通に考えたらね、魔王とか英雄が何かしら出て、ね、パーティーがね、強化されて突もできてみたいな感じになると思うんですよ。はい。私のね、リーダーがね、まあ、左にポンって出しとくわ。まあ、鬼コンボだったんですよ。はい。でね、ゴッドエス、まあ、そのね、魔王英雄ガチャを引いた後のね、リーダー、こちら、ドン！鬼コンボです。外に出るとですね、ちょっとだけ街の様子が違うんですよね。今までつけてた人のおしゃれ着が変わっていたりとかしてるんですけど、まあその理由はですね、ヒナに話しかけたらわかります。はい、マスタークラス大会が始まったんで、モンスターマスターテンション、そんな簡単にできるもんじゃねえぞ！普通に考えてさ、2つ大会制覇してるだけでもうマスタークラスになれるわけないじゃん、ちょっと。このピクトにちょっとね、ストーリーの序列が飛んでいてね、もうなんか上級職になってるんですよ。ちょっと許せませんよね。こいつチートコード使ってる。ちょっとチートコードをちょっと許されないんで、ちょっと喧嘩吹っかけます。何がモンスターマスターだっていう話ですよ。このね、私の縛りにおいてモンスターマスターも思いつかんの関係ないんですよ。ぶっちゃけ言ったらこれモンスターマスターだろうが何だろうが僕は関係ないんですけどね、言っちゃえば。というわけで、アークデーモンたちが3体があった。何がモンスターマスターだ。お前魔物使い90期までスッと上げやがって許されません。ちょっと、鉄意を出します。ちょっとね、ずるいわ。一日でモンスターマスターにいきなりそうやってなれるなんて、そんなことあるわけないじゃん。いや、NPC 的にはあり得るんだけどさ。一日ごとプレイするんじゃん。実機だったら、一日で99に上げるのはね、正直ね、無理です。はい。まあ、ひなちゃんたちはね、それをやっとろうとしますもん。ちょっとね、鉄槌暮らそうと思うんでよろしくお願いします。まあ、ね、とりあえずね、ボッコボコにされてね、ボッコボコにされるわけですよ。通例のごとく、まず僕、久しぶりの鬼コンボだな。今まで武闘家ばっかやってたからさ、久しぶりの鬼コンボだね。まあ。じゃあ、ちょっと久しぶりの鬼コンボ頑張ってほしいけど、ボッコボコされてるわ。さあ、行け。行ってこい。行きます！スーコン！ウルトラスタンプ！せーの！なんで？よいしょ！なんでだよ、お前。どこ行くんだよ。リザードまで370か。ホイミスナイブだね、打撃小弱点の狙いは。よいしょ！よし！ 504。でかい。でかくない？いいね。打撃小弱点のホイミスライムにさえいけいい。いたずらもかリザードマンは打撃に対戦あるから。ウルトラスタンプの狙いはホイミスライムしかない。頼むぜ。ホイミスライムそんなピロらないし大丈夫だよ。うん、逆転補正がしなければ。うわぁ、テンション溜めて爆裂系すんだもん。そろそろ通行くんでしょ。おぉ、350？ そんな食らうの？そんな食らう？もう、鬼コンボ。正直もしかしたら、武闘家大会もヒーヒーもんだったけどさ、これモンスターマスター大会とかだったらえらい意味なんじゃねえのこれ。敵はモモス強化だしね。敵のラインナップ的にも余計に厳しいんじゃん。いや、こっから返す。いきます。痛恨ウルトラスタンプせーのって、いけやったもう一発当たればもう内定でしょ。待って、こいつ賢者の石だっけ？こいつ確か賢者の石だったような気がしないでもないな。よいしょ！バカバカバカ。いたずらもぐら避けるちゃ避けるけどな。ピロリじゃねえんだ、ピロリじゃ。そうだ、賢者の石でやっぱり。あれ、なんか雲行き怪しくなってきましたよ。さ、1ピロリだけでもね。1ピロ、合体モンスター一発がでかいんで、その分1ピロリだけでもえらい目に遭います。モンバトのシステムと噛み合ってないんだけど。で、合体モンスターだからじゃないんですよ。敵の有機補正が恐ろしいんですけど。ツーゴンウルトラスタンプせーのよいしょ、なんでだよ、ホイミスライム振ってくれ、頼むからホイミスライム振って。頼む、ホイミスライム当てればいいんだよ。一番狙い目なんだよ。どこ狙ってんだ、おめえは。ホイミス始めた、やばいな。これやばいよ、ちょっと。次のターンに向こう絶対勇気溜まるから。やばいな。
やばいな。まだだ。ネビラがあるじゃない。ネビラで吹っ飛ばして猛毒抜きどっちかで、いや本にされたら負けるかこれもしかして。なんでだよ。このチーム削りきれないのはちょっと勘弁してほしいんだけど。やばいぞこれ、ホイミされてるぞ。おい大丈夫か。え鬼コンボ大丈夫、640って削れる鬼コンボ。いや鬼コンボですよ、力ナンバーワン、合体マスター力ナンバーワンのね鬼コンボがね一旦640削れ、えあれ、あーゴンカス死んだ。返り討ちに会うの早くないお前。お前もうダメだな。というわけでマスタークラス大会は解禁されてるんですけど、先にフレッシュマンをね全部あの埋めてしまおうかなと思います。難易度的にもね、まあ、そっちの方がいるんですけど、2つ制覇するとマスタークラスの適用にされてしまったせがために、この3つの名前付き NPC が強化されます。今まで武道家や魔物使いもは、まあ、同じレベル帯、まあ、武道家50ですけどだったじゃないですか。僧侶や魔法使いの戦士に関しては最終決戦決勝戦のみレベルがちょっと上がった状態なんですよね。だからちょっと厳しい戦いを強いられると思います。とりあえず次はね難易度的には僧侶も難しい部類に入るんで僧侶に行きます。ただ僧侶はもしかしたらこっちも有利なんでね、はい、それを活かしていきたいと思います。さあというわけで大会モード、いざね僧侶の大会が始まります。いやもう僧侶といえばね、まあホイミスライムやリリパッドなどね、まあ有名もさ、バストロも有名か、うん、僧侶だとそうだね、有名どころは本当に、まあカドンはともかく、この3体は有名だよね、うん、僧侶といえばみたいなね、そういうとこある。いやーでも僧侶どうなんだろう。有利な点としましては、今まで武闘家では職業愛称が発動しなかったんですよ。やっぱり主人公入りにおいて職業愛称ってすんごい大事で、 HP がまとまって300以上上がったりする優秀な補正なんですよ。それを武闘家では捨て去るしかなかったんですよね。あ、ちなみにこのスネオみたいなね、ちょっとねおでこ出てるやつがね、名前付き NPC です。はい。この僧侶が強いんだこいつも。さあ僧侶の1回戦、正直さっき言った職業愛称が発動できる以上はちょっと今までよりはちょっと楽かもしんないね。まあこの辺り職業相性ないんでね、この1768っていう HP の差なんで、だいぶ楽にはなると思います。というわけで僧侶ですね、主人公の装備は、まあ、もちろん自由ということなんでね、ここは普通にまとまった僧侶の装備でいきたいと思います。まあ鎧は賢者のロマンはちょっと理由あるんですけど、ミニモン68もあんの？僧侶ミニモン高えなぁ。さあ、お供はアークデモンとオギルチです、今回は。この2体は僧侶と相性がありますんで、1881からね、450上がる。2300ぐらいになります。いや、これは安定するで。いやー、でも初めての職業相性バトルだからさ、こっちは有利ではあるからね。ただやっぱり大木内がどうしてもまあさっきみたいな、さっきのような武闘家の活躍を見せてくれればいいんだけどなまあ行くしかないか、うん、ね、おみじゃまあ貯めるという選択肢もあるので、貯めるべほ意味でね持久戦に持ち込むというのも手かもしれないですね。僧侶の戦いっていうのは火力が不足しがちなんで、まあ、どっちかといえば僧侶ってつばずり合いに勝って、その後ね、強引に耐えて、とどめ勝ちを狙うっていう戦法を昔から僧侶がね、やる戦法で意味嫌われておるんですけど、はい。さあ、パワースタンプ、よいしょー、やるじゃん。てか、ヒッポガードしてないな、君。投げてるな、お前。激流なまあでも、僧侶の火力自体はそんなないんで。まあ、アークでもこんな風にね、属性耐性ボロカサなんで飛んでくんですけど、シールドスローなぁ。これ打撃耐性見れるな。アークデーモンと賢者どっちがやるかい？避けてるわ。ギラ。アークデーモンはな、攻撃面は素晴らしいんですけどね。防御面がね、このようにね、まあ、どんどん、ヤッホーみたいに飛んでいくんですけど、鬼コンボの耐久の低さ、こいつが理由ですかね。イオナズンを捉えた！せーの！イェーイ！強い強い。やっぱイオナズンなんだよな。698はさすがに入ってないでしょ、ライン。で、SP カードに関しては、武闘家のルールと同じように、鬼コンボしか使えないんですよ、こっちは。なんで、まあ、光の玉で逃げ切りっていうのができないのが辛いですね、僧侶の大会においては。僧侶って言えば光の玉使ってね、メホイミとか使ってね、まあ、
古速にやっていくスタイルが基本になりますんで、まあそれが僧侶、僧侶はそれなんですけどね。だから大会でも僧侶ってそういう感じなんですよ。だから弱くはない、決して。スバゼレに自信がある人が、あれやってきたってわけなんですけど、まあ、よう出ますわ、パワースタンプの会心が。なんだったらここで終わるね。大木槌がパワースタンプに上振れ引ければ、だいぶ勝てるかもしれない。火力はその分補えるからね。まあ、デフォイミーの回復に頼るのも手ですからね。アークデモンが決めるか？言わず、せーので、はい、バイバイって、やるじゃん。やっぱ攻撃面は本物だね。さあ、2回戦です。まあ、この辺りちょっと足踏みするわけにはいかないんでね。サクサクいきますよ、これは。ただ、つばぜり合い次第かもしんないな。あー、こいつはあれね。HP、ワンチャンこれきついな。いや、イオナズンとかだから大丈夫か。ちょっと懸念してたのがさっき。ここで他の実況者さんが見てたのが、ここで負けた人もいるんですよ。ラリホー持ってるのが問題ですね。ラリホーとクックルドラゴンキッズっていうミリボンがちょっと問題で、まあ回避されたり、ラリホーされたりで、攻撃当たらずに負けてクソゴミーって言ってた人がいるんですけど、まあ、今回に関してはそれはないな。パワースタンプは返しに判定の際はもう必ず命中しますし、なんだってこっちに、だって呪文バギーマと言わずんですからね。その心配はないと言っていいでしょう。ラリホーで荒らされたりして、勇気ためらいで負けるのは、あるかもしんないけど。うわぁ、ドラゴンキッズ硬いのよ。主人公なんかよっぽど硬いからね。事後フラッシュも問題ないでしょう。うん。まあ、会心は必ず命中するんで。まあ、そこは問題ないと言っていいです。大丈夫。まあ、クックルのが事後フラッシュそうや、打てたなまあ、デインは誰行く？アークデモンだっけ？大木槌。まあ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 、全然大丈夫。大木槌はね、硬いんで大丈夫です。さあ、パワースタンプ。上振れ引けるか、パワースタンプ。あらー、ポコン。やっぱ。まあ、武闘家みたいに押し切られることはないから、基本的には。つばせり合いして、まあ、ね、よほどのことがない限り、とどめを打たれないっていうようにするしかないかも。イオナズンどんぐらい出んの？悪伝。イオナズン爆裂！せーの！あ、いいじゃん！クックルに通るなら大丈夫だ。クックル意外と体勢低いんだな。ここだな。やっちゃおう。ここでちょっとスバゼレイで勝っておきたいところではある。あ、緑かい。黄色行きたかったな。大きい槌痛かったね。よし、この辺りの NPC には負けませんよと。まあ僕がパンパン負けてるのはね、ドリアムとかそういう類の連中なんで。まあここで勝っておけば、4ターン目まではまあ打たれないと言っていいでしょう。大会モードの特徴としまして、CPU の勇気の量が溜まりやすいっていう補正があるんですけど、まあ、だから先に打たれちゃうこと実はあるんですよ。過去の動画でやったな、それ。スバゼリアに勝ったり向こうのが先溜まってさ、なんかぶっこぶこになったよね。多いじゃん。まあでもここで勝っておけば、少なくとも4ターン目までは打たれないんでね。はい。安心できます。おお、大丈夫か、お前。ああ、いたー、よかったな。怖いわ、お前。お前、マジで怖いからやめて。でもね、君の串刺しは本当に怖いからやめて。言わずんでいいの、せめて。普通に言わずんでいいから。上振れすな。変な上振れ期待しなくていいの。ちゃんとアベレージ取っていいから。あー、大木槌寝るね。まあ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 って感じかな。うまいこと乗せて、オニコンボのウルトラスタンプに乗せれば大丈夫です。こっちは使える SP カードはオニコンボのみなんで、オニコンボの、使うところさえ間違わなければ、確実に止めさせます。だからイオナズンを、多分いけると思うけどな、イオナズン当てて。もう、クックルーやね、主人公、あーでも待って、主人公聖丼盾持ってんのが、これワンチャン怖いな。ガードされたらやばいよな。ウルトラスタンプガードされるっけ？ SP 判定だからガードされるのかな？てか、今までそういう経験したことないや、それ。イオナズン！悪伝のイオナズンはロマンだ。ドン！ 445！ いけるいけるいける！ドラゴンキッズクックル、いけるいけるいける、さすがにいきます。ここは唯一の SP ある鬼コンボを使います。縛りに反してはならぬ。いざ行かん！鬼コンボ！今度はコングヘッドか。いけー！鬼コンボ！さっきの恨み話したね。せーのって。はい！ラックアウトしてる！ちゃんとガード判定あるんだ。クックル302いくらだったと。さあ、ここが準決勝。ここさえ超えれば決勝戦からやり直す状態になるんでね。ここを勝っておきたい。ここは最大の疑問。ああ、はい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 。でも、大丈夫。職業は一応発動せないから大丈夫だ。うん。
職業愛称は発動してないから1445削るだけ。だから懸念するべき点としては、イオナズンバギマってしちゃうと、ビッグアイが様子見た場合、連続攻撃されると、はぐれメタルっちゅうことですね。だから、串刺し、ここは串刺し行こうか、君。うん、ここは串刺しでいいよ。ちょっと削るだけでいいはずなんだよ。向こう聖樹の盾だし、ウルトラスタンプは絶対避けられないはずだから。合体モンスター攻撃が避けられはしないから。あー、これバギマン食らうな。もしかしたらベホインでもいいかもな。ヒットアンダーウェイとかだったらそんな勇気たまんないし、さすがに。とりあえず、まあ、慎重に削ってくる負ける相手じゃない。大丈夫だ。バギーまして。あー、まあ180しか出ないか。はぐれメタルがいるっちゅうことが問題な。言ってしまえば。このパーティーにはぐれメタルきついな。あー、クラウンかい。パワースタンプで絶対命中がどこに行くからしね。さあ、串刺しに行った。はぐれメタルで早い。どこ行ってんだ、おめえは。なんではぐれメタルか行くの。モンスターの思想としては間違ってないんだけどさ、そりゃ。いやー、これよ。おお、はぐれメタル外していく、ヒットダメよ。まあ、でかいでかいでかい。一発外すだけのでかいよ。さあ、上振れ引けるか、パワースタンプ、せーの。空高く、せーの。はい、よしよしよし。よく当てたの。674。これさ、さっきのダメージ感覚的にね。いやー、はぐれメタルが経験するからか、無理かな。一旦まだ待ってもいいかも。一旦、ちょっと削りを、ちょっとコパン入れるか。ちょっとコパン入れます。一旦。一旦コパン入れます。イオナズンのコパン入れて、崩し入れてから大技します。仁王立ちとか使わないの？大防御とか使わないよね。確かこいつ。そんな大した SP は使わないはずだから、使ったとして賢者の石か？いや、賢者の石使ったっけ？覚えてねえな、こいつ。賢者の石とかあったっけ？オリコンボを使うとこ間違えたらやばいよ。さあ472、ちょっとコパン入れてからのね、崩し入れてからの大技をちょっと決めるために、ちょっとここはね、冒険しません。冒険をせずにね、ここは。いやー、ワンチャンパワースタンプでうまいこと削ってくれればね、よいしょ。あーたら削れるはずなんよ、オリコンボアタックで。さあ279 1051、ベホイミするんで、ここで、まあ、ちょっとね、猶予ができますね。ここで猶予作っといて、さあ、大技いきます。崩し入れたんで、さっき僕。大技！よし、いた！通った！通った、通った、通った。これ通った。合体召喚通りました。472です。膨大いってますでしょう。さあ、決めてしまえ、オリコンボ。いくぜ！ウルトラスタンプ！くらえ、せーの！おっこれは気持ち、この瞬間だけは気持ちいい。さあ、決勝戦も進出しましてね。ここまでストレートでいけてよかったわ。ね、僧侶を強気し、長期戦も連れ込む激戦だった。そうか。全部鬼コンボ出てきてるけど。一回戦以外全部鬼コンボ出てきてるけど、全然長期戦ちゃうで。もう普通に削り切っとったね。さあ、決勝戦、匠なんだよな。これ、ここね、舞踏家の難易度が高すぎるせいで、触れられてないんですけど、そこそここいつ強いぞ。正直、ここのソウルパーティーはわりかしガチだぞ。なんか今までのソウルはなんか職業愛称発動してないとかだったじゃないですか。しっかり職業愛称も発動してるし、しっかりお供が強いんですよ。なんだよこれ。大会にいるだろこんなの。鬼門のソウル決定戦。いやでも、一応勝ち筋はあるよね。大キルチの上振れとかアークデモンの言わずも打点取れるはずだから、不安要素としては嘆きの歌やラリフォーで止められてベホイミに耐えきられる、うん、僧侶そのものの戦法じゃねえかよ。僧侶をしっかり再現した戦法だな。で、匠は確か2ターン目か3ターン目に光の弾を打ってくるっていう性質がありますんで、つばぜれが必須となります。はい、もう早速ラリフォーとか行くねん。これは怖い。あー、大キルチ毎回ねんだお前。まあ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 、一体なら可愛い方でしょう。コンピューが使う状態上ほど怖いもんないよ。リアルに隣にしといたらさ、うわーお前ずるいぞーって言えるのにさ、これ、あ、画面の中にしかお前ずるいぞって言えないからね。ディラハンにバギマが通るね、でも。祝福持ちお互い。お互いバギマの打ち合い、アークデモが吹き飛んでいく。あ、思ったより飛ばなかった。よかったよかった。イオナズンで吹き飛ばしたっけ？いけ！イオナズン。イオナズンを捉えた！行くぜ！マーミーを吹き飛ばせ！よーし！いいぞ！
悪伝大活躍。悪伝が今回アタッカーとして通るね。爆発呪文はやべえな、元祖。言わずはもともとやっぱ強いっちゃ強いからね。ここ行きます。ここつばぜりします。光の弾を使われるのは分かってることだからね。ここでもう勝っておきたい。よし、ここ勝たないとやばいな。光の弾使われても絶望的だもんね。よし、ここで勝っておくのは予定調和。2か3なんだよね。そうだね、2だね。これでまあ勇気が同等レベルになるはずなんで、まあ3ターン目でもいいんだけど、3ターン目にするのもありだね。勝てる自信があるんだったら。大丈夫大丈夫、なら3ターン目の終わりに打たれる2ターンで止まるわけがないから、3ターン目までは大丈夫だね。さあ空高くパワー3分、よいしょ、ナイスナイス。これは結構悠長にいけるのでは。結構悠長にいける。あ、ええ悪伝、悪伝どういうことだ。悪伝、悪伝、あ、悪伝が、悪伝が頑張ってる。ちょっと待って、悪伝なんで避けたの。すごくね、今の悪伝の回避びっくりしたんだけど。あー、やばいな。あー、大丈夫だった。ジルハン賢いからちょっと危なかった。貯めるでいいんじゃない。悪伝が避けるのはやばい。うまいこといけ、うまいことなれ、うまいこと。ここでコパン入れて、崩し入れて、SP500 ぐらいまで持ってって、折りコンボで決めればいい。バギマイオナズンが出れば、500ぐらい持っていけるはず。あれ、ベホイミでずらされるか、確定数。いや、これで確定数ずれんの嫌だな。それがきついな。ベホイミがきつい。イオナズン、ここで撃っちゃうのか。どうする？でも、デュラハンと僧侶なんだよね。754か、754、ちょっと754はね微妙なラインなんだよな。素直に次のターンにとどめをためるのもありか。折りコンボを使わず、このまま状態上とかを引かなければたまるはずなんだよね、次のターンで。だからそれもありか。あや、危ね、怖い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 。このままいけば勇気は溜まるはず。だからとどめつばぜり合いを持ってかれる可能性はあるけど、あーでもここでラリフォーでずれたらやばいな。大丈夫かな。あー、大きいしか、これやばいな。ワンチャン溜まらないかもしんない。向こうでも光の弾、あーどうなんだろう。3ターンでいや溜めれるかもよ、敵の補正なら。よし、かわしてる。ちょっと両方同時にイオナズンとバギーまで貯めれるかどうか。いけるか。テンション温泉入った、テンション温泉入ってるからワンチャンイオナズンでいける。これ、え、決めれる。悪伝、悪伝決めるか。お前イオナズンを唱えた、イオナズン爆裂、やった、悪伝だ。悪伝に乾杯。いや、悪伝見直した。正直なんか初期の実況で悪伝ボコボコにされてたけどさ、いや今回に至ってはマジで見直したわ。頑張った頑張った悪伝、マジで本当によくやってよかった。やったぞ、一発で突破でかいな。ソウルのところもっとぐだると思ってたんだよな。うん、そんな僕が負けた、そんなバカな。お前オリコン、俺 SP 使ってないんだけど。地味に見えてお互いの作戦が明確に出ます。まだ何もしてないんだけど、俺鬼コンボを出してない。ひたすら回復、いや、ひたすら攻撃だったっす。ひたすら攻撃でした私。やったー、ここ超えんのでかいなー。やっとは戦士と魔法使いか。また職業相性ないよ魔法使いは。